6月の3日、今朝8時です。今日の天気はね、昨日雨降ってたんですけども、今は晴れたね。西側のね、空はね、青空になってきてます。ただいまの気温がそんなにね、肌寒くはないです。もう何度ぐらいあるかな、20.5度、20.5度ですね。そんな感じです。さあ、あれから1週間ですね、どんな感じに変わったかね、見ていきたいと思います。まずはね、パキフィズムさんたち、パキフィズムさん、星美人さんがね、ちょっとね、こんな感じ。ほら、これね、ちゃんと花のようになってきてるね、ほら。あとはね、星美人じゃない方もね、こんな感じなんですよ。これね、これ絶対ね、花ですよね。こっちがね、同じように出たのがね、これ違いますよね。ほら、脇芽出たんだけどね、これは花じゃないよね。これは花っぽいっすよね。ほら、これもなんかね、それっぽいんだけど、これ多分花だと思いますよ。わかんないけど。あとですね、バフビューティーさんはね、もうここら辺、かなり散っちゃってまして、まだでも咲いてるかな、少し。あ、まだ少しは咲いてるけど、もうね、かなり散ってきてます。あ、ここからも見えますね、向こうね。こんな感じになってます。花づるぞうさん。花づるぞうさんはね、ほぼ変わりません。あとは、カーネーション4世さんたち。こっちはね、こんな感じでね、つぼみ大きくなってます。これ後から出たつぼみだね。これ大きくなったね。あとはね、今こんな感じで綺麗に咲いてるのはあるし、こっちはつぼみがものすごい多くなりました。これやっぱりシーズンだよね。カーネーションのシーズンになりましてね、こんなに、つぼみがね、多くなってます。いい感じにつぼみがね、いっぱい出てます。クリスマスウーズさん、こっちが、5月の4日に挿し木したダブルピンク糸ピコティさん。もうね、5月4日なんだよね。ほぼ1ヶ月、もう経ちますけども、葉っぱもね、青々としてるしね、全く現状維持してるんで、多分ね、このままね、根付いてくれるんじゃないかなと思ってます。いいよね、いい感じ、よかったね。それと、23年、今年ですね、5月に採取したクリスマスローズ、ダブルレッドとダブルピンクブローチさんの鉢ですね。これ採取してね、そのまますぐね、植えちゃいましたんで、今はね、土の乾きを見て、乾きそうだったらもう水をあげるみたいな、そんな感じの作業をね、してます。発芽の方はね、来年の3月だったかな、いつもうちは。3月頃なんてね、その時にね、発芽するのをね、期待して、待ってる状態です。すごい楽しみです。椿の将軍さん、これはね、前回新しい葉っぱが出たっていうことでね、こんな感じでやりましたけどね、やっぱりね、少し大きくなっちゃったな。最終的にはね、あまり大きくなったら剪定するしかないんですけども、これ以上はね、ちょっと大きくしたくないので、来年はね、新芽は全部かいてしまう、取ってしまう、そんな作業をね、したいと思ってます。それと、タチキノバラさんたちです。タチキノバラさんたちがね、前々回からね、盛んに咲いてくれてまして、
前回はね、結構剪定しましたけども、今日もね、ちょっと剪定しないとないのがね、2、3ありますんでね、そちらの方を下ろしながら見ていきたいと思います。こんな感じでね、咲いてます。コイピングのバラヒロコ、ホットショット3世さん。すごいね。本当に。これね、そろそろ全開に近いんで、もう花の方もね、こんな感じで悪くなってきてるのもあるからね、これちょっとね、剪定の方したいと思います。ね、もうね、先切ったやつは剪定っていう形になります。まずこれからだな。これはどこから咲いてる？ 40 センチ。ああ、結構伸びてんな。40センチぐらい。この花ですけども、40センチぐらいで、咲いてます。とりあえずね、ここら辺で一発、ちょうど真ん中ら辺かな。ですね。剪定しておきます。これはいいか。これもまだいいな。それとこれか。これはね、つぼみが1個横にこうあるんですよ。これ咲いてるんだけど、ここに1個あるから、これはね、花首から1個、花首から1個ってことで、花首から切っちゃいます。こんな感じ。と、これはね、1個しか咲いてないから、花がないから、これを剪定します。これもね、40センチぐらい出て、咲いてまして、ここだね。ここに芽がありますね。ちょうど真ん中らへんかな。こんな感じ。それと、あとは、どれだ？あとはね、これか。これも終わりそうだから、花首から。こんな感じでね、これも花首。こんな感じ。これもそろそろだね。だけど、こっちにあった。これも終わりだね。これはね、これも40センチぐらい出て咲いてるから、ちょうど真ん中らへん。こんな感じ。わかんないときはね、真ん中で、剪定すればいいです。あと、枝の向き。枝の向きをどっちに出したいか。まあ、それによってね、剪定箇所決めればいいと思います。これも終わりだね。これもいっぱいついてるやつの、あれだから、花首から。こんな感じ。花首から。こんな感じ。と、これももうそろそろもう満開だね。いい感じでね、満開になってるけど、これも剪定しようかな。まあ、こんな感じでいいかな。剪定したね、結構ね。こんな感じ。こんな感じでね、剪定しています。まあ、もうね、すぐこっちとか向こうにあるやつもね、もうあと2、3日ではね、剪定しなきゃないんで、まあ、その時はその時で剪定したいと思います。その隣、濃いピンクのバラヒロコ、ホットショット、4世さん。こっちはね、まあ、前回、こちら側全部剪定したんですけども、こっち、もうね、満開に近いです、これ。もう今日剪定だね。ただね、こっちはここに、1個つぼみ取れちゃった。こっちもね、全部満開なんですよ、これ。なんでね、これ全部剪定したいと思います。これはね、どこだ？出始めが。ここですね。ここから出て、ここですね。ここから出て、40センチまで咲いてるんで、だいたいね、中間よりちょっと下になりますけどね。ここにいい芽があるから。ここで剪定です。ここ。ザクッと。あと、もう一つの方。その下はね、ちょっとくるっと回した方が見えるね。ここから出てね、ここで咲いてます。でもってね、芽がね、ここら辺にあるんだよね。ここにいい芽があるからね、ここで剪定です。こんな感じ。よいしょ。こんな感じになりました。いいんじゃないですかね。
またね、新芽をね、出してくれると思います。その隣、こちらはね、同じくホットショット4世さんです。こっちもね、前回は剪定してるんだけどね、こんな感じで、あれからね、さらに大きく咲いてます。これはまだまだだからね、これは剪定しません。で、こっち側にあるのがね、もうこれ満開だからね、これはちょっとね、今日剪定したいと思います。この剪定箇所、ここから出て、だいたい40センチぐらい、40センチぐらい、40センチぐらいでね、咲いてまして、多分新芽がここら辺にあると思うんで、ここかな？ここですね、ここ。ここでね、剪定します。こんな感じ。あとはね、1本残すのみです。まあこれは多分ね、来週あたりかな、来週の撮影の時に剪定っていうふうな、まあそんな感じになると思います。いい感じです。その隣、ホットショット五星さん、これはね、前回こう剪定の方ね、ここ2箇所してましたんでね、まああとはね、新芽が伸びるのは待ってます。それとその隣、薄いピンクのバラヒロコ三世さん、こっちは全部剪定しましたんでね、今は何もありません。全部剪定でもね、新芽これ前々回からあったのかな。新芽もうこんな感じになってきてるからね。あ、ここにもある、これ、ほらね、こんな感じになってきてるんで、またね、咲かしてくれると思います。それとその隣が、ロマンティックアンティーク、こっちの一番手前がね、三世、四世さん、あ、四世さんとね、一番手前が四世さんなんですけど、四世さんはね、ブラインドって私言いましたけども、そんな感じになってまして、一度剪定しましたら、これがね、だいたい15センチぐらい、伸びて、これ先端ね、これつぼみですね、これ。こんな感じでね、つぼみがね、出てきました。いい感じ。あともう一個の方はまだそんなに伸びてないな。とこっちも、まあ、伸びてないね。なんか、花、つぼみが出るような、そんな感じにはなってないですね。隣がね、ロマンティックアンティーク三世さん。こっちもね、ブラインドになって、いたんで、こっちの鉢だね、ブラインドになって、いました。こっちの鉢はね、咲きまして、咲き終わったんでね、これ剪定こうやったんですけど、もう新芽がこう、ほら、出てきてます、新芽。いい感じで。でもって、もう一つの方はね、咲かなかったんですけども、ブラインドになってたんでね、剪定だけちょっとしてあげました。そしたらね、ほら、見てください。新しくね、だいたいもう10センチちょっとぐらいかな。つぼみやってますよ、ほら。これ、真ん中。あと、こっち。これ。これもつぼみですね、これ。やっぱりね、ブラインドになった時はね、剪定してあげるとね、新しい芽がそこから吹いて、つぼみ、運良ければね、つぼみになってくれますね。よかったですね、これ。つぼみになってくれましたね。それと、ロマンティックアンティークの2世さん。2世さんも前回ね、かなり咲いてくれまして、全部剪定終わってまして、もう新しくね、こんな感じで新芽がね、吹いてます。ほら、出てきてます。いい感じです。それと、その隣、くちなしの花さん、姉妹さんです。こっちもね、つぼみがね、どんどん大きくなってます。ほら、これなんか大きいね、相当ね。あとはね、こっちもね、つぼみ、ほら、ここにも、いい感じでね、つぼみがね、どんどんつけ始まってます。いいね、咲いてくれるね。それとその隣、大弁慶三さん。大弁慶三さんはね、まだまだですね。まだ20センチちょっと超えたぐらいなんでね、まだまだ
大きくなってから開花っていうふうなつぼみをつけてくれるというふうな、そんな感じになってます。でこちらに来まして、クレマチスさんです。クレマチスさんが葉っぱすごい多くなりまして、もう開花の方もね始まってます。まず一番端、プリンセスダイアナさんがですね、上の方でねもう開花始まってます。ほら見えますかね、この赤いの、これいい感じでねつぼみもつけてますし、開花の方もね始まってます。いいですね。ね、これこんな感じです。ここら辺もね、あとこれがつぼみ、まあ鶴に巻かれてる、ね、最初はこの白いんですけどね、こうでもひょろ長いからすぐ分かるんですよね、長いからこう長さがあるからね、これがこう赤くなってきてこんな感じで開花みたいな、そんな感じです。隣がねローグチさん、ローグチさん前回ねここら辺で咲いてくれたんだけどもう終わっちゃいましたね、なくなっちゃったかな、うん、あとはね今ここで咲いてます。ローグチさんこんな感じです。ちょっと葉っぱが邪魔かな、こんな感じにしとこうか。あとつぼみがね、新しいつぼみがこう出てます。開花してんのとつぼみこんな感じ。まあ今からねどんどん出てくるかと思います。あ、これ古いやつありました、これ取っときます。これ古いやつはね種になっちゃうから、こんな感じでね取っときます。それと白前さん、白前さんがね、ついにねこのつぼみ、このつぼみっていうかこの中心がね開き始まりましたね。ほらこんな感じで、うん、こんな感じでね、開花始まってます。あとはねクリスパさんはね依然変わらず、うん、出てません。新芽が出てきてません。もうちょっとね見込みないかもしれないですね。それとテッセンさん、テッセンさんもね多分伸びてるからね、うん、どこら辺にまで行ってるかちょっとね分かんないんですけども、でもまだなんかつぼみは出してないような気がするんだよね。多分これは白前さんだと思うんだよね。うん、こんな感じになってます。最後はねクリスマスローズさんたちです。今年発芽したクリスマスローズさん、これです。ちょっとね元気のないのがやっぱり出てくるんだよね、こういう風にね。これもちょっとねやばそうだけど、ただねこれ枯れてるんだけど、ここの下見えますかね、私の爪の先、これ新芽なんですよ。これちっちゃいけど、だからねまだなんとかね、なりそうです。うん、この新芽がね少しずつでもね大きくなってくれるとね助かりますね。これもなんかねちょっとダメになってるんだけど、これも多分新芽があるんじゃないかなと思ってはいますけども、うん、もう様子見でいきたいと思います。それと、昨年自宅で発芽したクリスマスローズさん、こんな感じね、ますますね葉っぱがねいい感じになってます。ほらね、つややかな葉っぱを出してるのもあるしね。これはね多分もう何の種か分かんないんだけど、なんだっけ、シングルピンクかね、シングルピンクスポットかね、ちょっとねはっきりもう覚えてないです。うん、ただね、そのどちらかがの種かなと思ってます。こっちがね友人からいただいた、クリスマスローズさんです。まあやはりね育ち方もね同じような感じで育ってます。うん、こんな感じ、楽しみだよねこれもね。これはね何の花か分かりません。写真はねよこしたんですけども、これがどれがこれかっていうのはね、分かってません。うん、こんな感じになってます。それと
今年3年目、の、クリスマスローズさん38もね、以前変わらずこんな感じでね、葉っぱいっぱい出してます。あと4年目のクリスマスローズさんがこっち、こんな感じ。これちょっとあんまり葉っぱ良くないね、これね。これちょっとあんまり良くないな。これちょっとね、良くないやつはね、剪定した方がいいかもしんないね。なんか剪定しちゃダメだとかって言うんだけど、なんかね、あんまり気に入らないんでね、これ剪定しちゃいます、私は。切っちゃいます。こんな感じで。なんかいいや、わかんない。怖いから。あとは、あとのやつはね、全然大丈夫みたい。そうだね。こんな感じになってます。大丈夫だね。はい。それと、その隣にあるのが、5年目、のクリスマスローズさんです。前回からね、言ってました通り、ちょっとまだ咲いてるのがあるんですけども、これね、もうやめます。もうさすがにね、ちょっとやめた方がいいなと思って、今日剪定します。これですね、これ、花枝。これ、花枝剪定します。ここら辺。ザクッと。かわいそうだけど。あと、こっち。こっちもね、もうこんな感じになってるんですけどね、もうこれの方もね、剪定したいと思います。これはね、花枝、これですね、これ花枝あるんでね、これこっから剪定です。こんな感じ、こんな感じでね、全部終わらせました。あとはね、ちょっと気になってるのがね、これなんですよね。これ、ダブルイエローさん、葉っぱがね、ちょっとおかしくなってます。どうなんだろう、わからない。気がかりですね。こんな感じで、もう、あと見ていくしかないね。それと、こっちがもう15年以上いるクリスマスローズさん、こっちは元気にね、これ葉っぱも大きくなったしね、昔の感じの装いになってきてるね。これが前回、今回咲いてくれたシングルピンクスポットさん、こっちがね、シングルレッドさん、こっちもね、葉っぱすごい多くなりました。いい感じです。さて、あれから1週間ですね、こんな感じに、変わってます。また1週間でね、どんな感じに変わるかね、ちょっと楽しみです。この後画像何枚かありますので、そちらの方をお送りします。今回もご視聴ありがとうございました。空の方はね、こんな感じです。ここら辺は雲あるけどね、こっちはね、青空です。西の方は青空。まあ、今日、いくらかね、気温の方もね、上がっちゃうんじゃないかな。そんな感じです。